マジかよ、マスオ最高だな。はい、どうも皆さんこんにちは、カシーチャンネルでございます。皆さんはマスオ TV という人物をご存知でしょうか。マスオさんは2012年から YouTube にて動画投稿している YouTuber で、現在チャンネル登録者数は120万人、そして YouTube 界の神様でおなじみヒカキンさんの幼馴染です。このコンビスコ、まあ、ということで今回紹介するのはマスオさんの身に起こったかわいそうだけど面白すぎる放送事故、マスオ TV iPhone 破壊事件についてざっくりでありますが回数紹介していこうかなと思います。では行こう。現在 YouTube でマスオと検索するとサジェストにスマホ割るという見るからにおもろそうなワードが表示されます。すべては2016年の1月6日、マスオ TV にて大事件発生、最高難易度の知恵の輪に挑戦していたらという動画がアップロードされるところから始まります。この動画の内容は YouTuber の友達ダンテさんからもらったキャストパズルという知恵の輪に挑戦するといったもので、このパズルの難易度は6段階中6といった最高難易度のパズルで、遊戯王の千年パズルぐらい解くのは難しいらしいです。早速マスオさんもこのキャストパズルに挑戦するんですが大苦戦。動画の中盤、あまりにも夢中になってしまい、と規制を上げながら力ずくでパズルを解こうとします。その際自分の腕が撮影用のビデオカメラに当たってカメラを倒してしまいます。気を取り直して、せーの、はい、という手拍子とともに撮影再開。しかしまた再びビデオカメラに手が当たってしまいカメラを倒してしまうんですが、今回は運が悪くマスオさんの iPhone6 に直撃し画面にひびが入ってしまいます。せーの、はい、あ、はい、バイバイバイ、スマホを壊した後のという銀玉の新八みたいな迫真の叫び声や、ガチでへこんで見るからに元気がないのに明るく取り繕ってるけなげな姿がかわいそうだけど面白いと話題になり、この知恵の輪の動画は現在622万回も再生されています。ちなみになんですが、マスオさんがアップロードした動画の中で2番目に再生回数が多い動画となってます。実際この動画がきっかけでマスオさんを認知したというファンの方も多く、街を歩いていると iPhone の動画見ましたと声をかけられることも多いみたいです。 YouTube のコメント欄でも、知恵の輪より事件だけ見に来た人、割れても最後まで知恵の輪やりきる YouTuber の神、神回、こいつマジ天才やろ、これ1年に1回くらい見たくなるんだよね、マスオ史上一番おもろい、深夜テンションで見るとガチでつぼる、 iPhone と引き換えに知恵の輪をクリアする男と様々なコメントが寄せられており、なんと幼馴染のヒカキンさんからも、すまん爆笑してしまったよと動画を絶賛するコメントが寄せられています。 YouTube 界の神も認める伝説の動画ですね。そしてマスオさんの破壊事件は iPhone6 だけにとどまらず、80万円する MacBook Pro を落としそうになり、親指が画面にめり込んで液晶を破壊したり遅刻しそうになり、急いでいたところこけて下敷きになった iPhone8 の画面をバキバキに破壊したり、 iPhone 13 Pro を開封した瞬間に箱から落として危うく破壊しそうになったり、様々な面白ハプニングを起こしています。しかもこの破壊をカメラ回っていない素の状態で引き起こせるマスオさん、本当に最高すぎますね。最後まで動画のご視聴ありがとうございました。この動画が少しでも面白いよと思ってくださった方は、ぜひともねチャンネル登録よろしくお願いいたします。カッシーチャンネルでした。じゃあまたね。